さんには負けない。安心して、がっかりさせないから。来い、必死に鍛え上げた技を見せてやる。のろまね、こっちよ。くそ、油断した。私はティグラルの妹、ファニーよ。まだ若いけれど、それも私の強みね。これから空飛ぶ影を見るたびに、私のことを思い出しなさい。私は未熟者ね。ひな鳥もやがては翼を広げて羽ばたく。ここまで成長できてたなんて思わなかった。ありがとう。兄さんをがっかりさせないから。空を飛ぶ感覚に慣れておくことね。この剣、かっこいいでしょ。あなたの分も作ってあげましょうか。雑談はやめにして、仕事にかかりましょう。